打撃のベストナインに当たるシルバースラッガー賞、SS 賞が9日、日本時間10日に発表され、エンゼルスの大谷翔平投手、29、がア・リーグ DH 部門で選出された。大谷の SS 賞受賞は21年以来2年ぶり2度目となった。大谷はメジャー6年目の今季、44本塁打を放って日本人史上初の本塁打王を獲得。さらに、135試合に出場して497打数151安打の打率3割4厘で初めて打率3割の大台を超えた。出塁率4割1分2厘、長打率6割5分4厘、OPS1、066などもリーグトップ。投手でも10勝を挙げた中で、圧巻の成績を残した。ア・リーグ指名打者部門では、昨年同部門の SS 賞に輝いたアストロズの Y、アルバレス、26、も最終候補入りしていたが、114試合の出場で打率2割9分3厘、31本塁打、OPS、990で、いずれも大谷を下回っていた。今オフはここまで、米野球専門誌、ベースボールアメリカ、の年間最優秀選手や、選手間投票によるア・リーグ最優秀野手なども受賞。16日、同17日に発表される全米野球記者協会、部は、会員の投票によるア・リーグ MVP の最終候補3人に入っており、受賞が確実視されている。カブス、鈴木誠也外野手、29、も20本塁打、打率2割8分5厘をマークしてナ・リーグ外野手部門で最終候補入りしたが、アクーニャ、ブレーブス、ベッツ、ドジャース、ソト、パドレスの3人が選出され、メジャー2年目での初受賞とはならなかった。シルバースラッガー賞1980年に創設され、打撃のベストナインに相当する。監督やコーチの投票により、両リーグで各ポジションから選出。自チームの選手には投票できない。最多受賞は B、ボンズの12度。日本勢ではイチローがマリナーズ時代の2001、7、9年に外野手として3度受賞している。